皆さんこんばんは、MK です。ピクミン4パート32やっていきましょう。今回も前回に引き続き、一番星の隠れ家探索していければと思います。キャプテンオリマーが救難信号を出していた場所ということで、前回、前々回と探索しているんですけども、めちゃくちゃリアルな家なんですよ。主人公たちからしたら巨大なフロアなんですが、まあ人間サイズで言うと一軒家レベルなんですよね。いきなり巨大な人間が出てきたらびっくりしちゃうよという方はぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。そうピクミン1,2,3 でもね、人間の文明みたいなのはちょこちょこあったんですけど、あそこまでリアルなのは初めてですよ。そして資材とか受け取ってしまいましょうか。順調に洞窟を踏破しているようですね。報告を聞かせてもらいましょう。資材30個ゲットありがとう。多少開発とかも進めてから向かいましょうか。僕は君に洞窟の心を伝えていきたいんですよ。引き続き洞窟探索に励んでほしいものです。おっと、はてなはてなはてな分のとなったということは、多分この人のサイドミッション次が最後ですね。全部で洞窟20個30個ぐらいなんでしょうか。そしてバーナードさん、治療はかどってますね。ご褒美 for you ありがとう。基本的には資材は30個で固定みたいですけども、この調子でよろしくです。次は9人以上か。2人そこに寝転がってるので、まあ夜の探索に行けばすぐこの2人は治療できそうですけど、まあ後でいいでしょう。そしてお宝を、こんなに集められたのですか。実にお見事ですね。少ないですがこれを差し上げます。お、50。この人はちょっと太っ腹ですね。もっともっと私に鑑定させてください。新しいお宝お待ちしております。お、ここはハテナハテナハテナ分のにならないのか。ってことはお宝まだ300ぐらいは全部であるのかな。そしてあとはこっち側、新しい人、あ、いましたね、こんにちは。私はワイラー、調査団の地質学者として来ました。一応感謝しておきます。一応、はあ、正直もうこんな星からは一刻も早く立ち去りたいです。ですよね。一応あの全員揃ったら帰るみたいですんで、帰るってか船はあるんですか。ちょっとそれはわかりませんけど。そしてこんにちは、あなたは。すべてのお客様にエクセレントな旅を。サテラトラベルのワワチでございます。ワワチさん、この度は多大なご迷惑をおかけしまして誠に申し訳ございませんでした。いやいや、私お客さんじゃないからそんな喋り方じゃなくても大丈夫ですよ。初対面で大変恐縮ではございますが、一見伺いたく、救助費用の負担に保険は適用されますでしょうか。それはちょっとあなたが入ってる保険会社の方に行ってもらってもよろしいですか。そして、はい、びっくりマーク、いささか先走りました。確かにあなた様の一存では回答できない内容でした。そうですよ。それでは費用面の問題は状況次第ということで、今後の方針検討の時間をいただければ幸いです。なんか営業されてる。営業に来てるんですか。弊社の新惑星ツアー企画で当地に参りましたが、お客様の安否確認ができない状況となっております。行方不明の方々を探し出していただければと存じます。わずかですが報酬も用意いたしますので、何卒。わかりました。ツアー参加者1/9 OK。 じゃあなんとか探しますね。そしてあなたもびっくりマーク。なるほど、俺はあんたに助けられたのか。詰まるところこの星との勝負、生き延びた俺の勝ちというわけだ。あ、ギャンブラーの人か。何でもありの生存勝負で、他人の助けはさまつな話だ。はい、あの、とりあえずびっくりマークを教えて。この星とあんたの勝負はまだ続いているみたいだな。長丁場は緊張感が薄れる。一度分かりやすく白黒つけるのはどうだ。そうだな、やっつけた。お、原生生物の数が100を超えればあんたの勝ちとかな。意味、そんなものはない。意味がないからこそ勝負には意義があるのさ。お、深いこと言った。なるほど、あんたは優秀だ。仕事が早いと言ってもいい。あ、もう100匹やってたか。ありがとう。お、そして300もやってたんだ。少ないが取っといてくれ。ささやかな報酬ってやつさ。次は1000匹一気に上がりすぎだろ。500挟んでよ。100、300、1000。マジ。まあ、とりあえずじゃあこれでびっくりマークは全員終わったかな。じゃあ、向かいましょうか。昼探索。あ、その前にオッチンのやる気とかがあるから、こちらもしっかり準備していきましょうか。ここまで含めて段取りの良さですからね。鬼噛みつき。あ、空中の原生生物に飛びかかる。ありっちゃありなんだよな。いやでもね、突進のダメージアップもめちゃくちゃあり、正直。突進じゃない？
いやでも一旦鬼噛みつき覚えさせておこうか。はい、空中にもこれで噛みついてくれるようになりましたと。で、コチャッピーのような小型な原生生物などひとたまりもないほどの噛みつきだ。あー、シンプルに威力が上がるのか。じゃあこれもちょっといっちゃいましょうか。オッケー、スキル習得。コチャッピー系は一発で倒せるようになったみたいです。で、やみつきボーンももらいまして、あと開発もちょっと進めちゃってよろしいですか。ちょっと冒頭5分ぐらいが今回準備になってしまいましたが、まあこれもめちゃくちゃ大事ですから。ライフパックポイズンクリーナー、これさ、まだなんかめちゃくちゃいいアイテムが追加されるって可能性あるよね。で、爆弾岩もう今後必要になる気がするから買っておこう。はい、じゃあこれは買いまして、ライフパック持っておくか。おい、開発しました。で、ライフパックプラス、これも、はい、オッチンの分買っておきましょう。エアアーマープラスもありっちゃありだけど、ちょっとは資材を残しておきます。望みのものがあるならまた来るがいい。はい、もうないです。じゃあ探索の方向かっていきましょう。行くべきところは分かってますね。さあ、オリマーさんを救助に向かいますよ。はい、と一番星の隠れがまだ 20% なんですよ。まあ言うて前回で結構上がったんですよね。 2% から 20% まで一気に一晩でいけたから、まああと4日5日ぐらいでなんとかしたいところですけどね。でもお宝がまだ半分か。洞窟探索をすれば一気に集まりそうな気もしますが、で、鬼四類がまだあるっぽいから、これもちょっとしっかり集めたいですね。ガーリップが一つあったんですけど、もう一個ぐらいないかな。あと一個あれば100なんですよ。そして、モスに気をつけましょう。木ピクミン、氷ピクミン、岩ピクミン。まあ30匹ずつにしとく。ほいほいほい。よし、みんなこっちおいで。オリマーさん、ここで何を思っていたんでしょうね。ここにさ、宇宙無線を取りに来てたんですよ、元はといえばね。で、その後だよな。あ、モスいた。でもそっち今回行かなくていいなら行かない。別に無理してね、やる必要ないし。そっちに行くにはここの足場からか。まだね、キッチンの方探索が終わってないので向かっていきましょう。新しい洞窟とかもあるかもしれませんからね。っていうか、この小人用の何ラジコンみたいなのはどういうことなんだろう。なんであるんだろう。ほら、オッケー、中から、うわ、ボタン大量。ちょっと待って、この辺、うわー、またいるし、ハリアラシ。あ、ロボットの頭あった。この辺りにさ、拠点置けない？拠点があるとなしじゃ、全然効率が違うんですけども。あ、間違えた。あ、間違えてもないか。こっちの方に拠点があったら、そこをちょっと解禁したい。下の方をしっかり見まして、拠点、あったあったあったけど、めちゃくちゃちっちゃい虫がいるよ。オラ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 。これじゃあビーグル号は運べませんね。じゃあキピクミンでやっちゃってください。いけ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 、倒せ倒せ。食べられないで、食べられないで、あんまり食べられないで。うわ、びっくりした。拠点移す。待って、その前に、あ、待て待て待て、運ばなくていいよ。みんな大丈夫。あ、一匹もとりあえずやられませんでしたね。はい、じゃあ拠点を移して運んでもらいましょうか。はい、拠点を作ったのはオリマーさんじゃなさそうですね。どういうことなんだろうな。だとしたら一体誰が拠点のこの赤い岩みたいなのも意味わかんないしな。どういう設定なんだろうね、拠点っていうのも。で、あ、それ動かしておけばなんかいい感じですか。ん、どうなるんだろう。とりあえずやってみよう。はい、10匹で押します。どうなる。あ、なるほど、そこの穴が解禁されると。で、穴の中に入るとどこに向かうんでしょうか。オッチンは入れないみたいですけど、どこ。あ、上んとこだ。なるほどなるほど。で、こっちに行けるようになると。おーおー、気持ちいい気持ちいい気持ちいい。待ってよ、またいるよあいつ。あ、待って、ガーリップあった。おいおい、ガーリップあったぞ。これ何？え？サーキュレーターを動かした？なるほど。これ絶対オッチンがいた方がいいから、一回降りるよみんな。高いとこから落ちても大丈夫なんですね、一応。オッチン、ちょっとオッチンがいないとさ、ハリアラシと戦うのがめちゃくちゃ困難だ。うわ、なんか、ちょっとだけ氷ピクミン余ってたな。で、なんであそこのスイッチを押したことによって遠隔でここのサーキュレーターが動くんだ？いまいち仕組みはわかりませんが、よーし、戦うぞ。こいつさ、降りてこない。うわ、降りてこねえのか。降りてこねえな。待って、マジ
うわもう降りてこない、うわ降りてこないとまた同じことだこれ。氷ピクミンでいけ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 、凍らせろ凍らせろ凍らせろ、ナイスよ。そしたら待て待て、投げろ投げろ投げろ、岩ピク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 、もう倒しちゃえ倒しちゃえ、いやー回収これさ、危ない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 、岩ピクだったらあの針食らわないんですよ。だからなるべく岩ピクで攻撃して、あー一匹落ちた、もう何やってんだ本当になんで落ちた今、いけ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 、もうちょいですけど、オッケー、一匹落ちたな、暇人笛吹いとくか。でガーリップこれ運んじゃうよ、え、もうじゃあ100匹ですけど、いいんですね、100匹連れて歩くからね。じゃあ MK さん、あ、暇人笛で来てくれた。そしたらはい、これもしっかり運んでいく。え、もう100になっちゃうよピクミン、いいのこんな早くて。1、あ、やべ、キピックか。1、2、の3。マカロン運んで、ここも突撃。うわー、出た、嘘で、うわー、びっくりした。まずはガーリックのムービーだ。これで、ほい。うわー、また横にでっかくなった。100匹だよ。引き出せるピクミンの数もついに100匹だ。まさに怖いものなしだな。え？なんか特別な、あれとかはならないのか。ちょっと待って、ちょっと待って、待って、待って、マジで待って、マジで待って、マジで待って、その卵結構厄介。卵結構、うわぁ、最悪。マジか、やらかした。ちょ、もう、卵。もう、まあまあまあ、しゃあねえな。運んで。おい、蜜数個は吸って、で、キピク投げて、それも運んでもらう。うわぁ、多少やられた。まあまあまあ、どっちみち、100匹の、あれでガーリップ行くから行く。あ、葉っぱ人いたよ。風の向きが変わった。とりあえず向こうも行っとく。うわーっと、おっちんだけになっちゃった。まあいいや。これさえ運べればいいから。ほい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 。おる、あ、なんか音系のやつ運んでって人いなかった。あ、なんだ。あ、ゼルダだ。嵐の歌だ。え、え、今嵐の歌だったよね。ちょっと待って。もう一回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 。嵐の歌じゃない？東京家の。ほらほらほら、嵐の歌だすげえ、ゼルダだゼルダ、おお嵐の歌が流れてる、すげえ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 、なんで、まあまあまあ別に あってもおかしくないか、人間の家だもんねゼルダのグッズ、音楽魂シリーズ多少揃っておりますが、主人公どこ行った、何やってんだそんなとこで一人で帰ってこい。で、100匹まで行けちゃうから、ここで羽ピクとか多少いてもいいけどね。あとは戦闘のことを考えるなら、赤ピク、あーそっか、3種類まで、岩ピクいねえから、そんなに。ちょっと取っといて、まあ黄色だな、結局。はい。じゃあ100匹で移動しましょう。やったー。そして、あれ、10匹どこ行った？あれ？ 10 匹どこで何やってる？あ、なんかそこにいる？中途半端な場所にいるけど。どうした？暇人笛。椅子の上にいるみたい。ちょっと、降りといで。あれ？何やってんのそこで。あ、困ってんのか。なるほど。え、でもどうすんのそんなの。椅子の上から。え？高いところから降りれないってことでしょ？あ、違う。足りねえのか、シンプルに。1、2。はい、あ、ちょっと、ごめんなさい。ごめんなさい。やらかしました。ここでプラス2匹。オッケーオッケーオッケー。下に落ちた子は拾いまして、はい、針嵐？山嵐？針嵐か。ちょっと気持ち悪いね。針嵐を運んじゃってください。いやー、これさ、ガーリップはこれで全部なのかもしんないから、あとはオニオンだな。氷ピクミンとか岩ピクミンと羽ピクミンか。のオニオンが欲しい。で、100匹いるけど、ここはオッチンで突撃。で、これ、岩ピク、うわー、なんか、氷風船ドックリがいる。氷ドックリ。氷ドックリ回収1回。危ない、危ない、危ない、危ない。ここ、氷ピ、あ、そっか、なるほどね。凍らせられないんだ。氷、あ、なるほど。で、突撃。いけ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 。うわ、これちょっと強いかもね。あーまあやるよな、そりゃそうだよな、任天堂だもんな。今回の風船ドックリってあれなんですよ、凍らせれば、空中で凍らせれば一発で倒せるので、氷が割れて。でも氷の風船ドックリだからそれができないタイプなんだ。まあやるよね、普通に考えたら。風船ドックリの新しい倒し方を作ったわけだから、そのやり方じゃ倒せない風船ドックリも出すに決まってましたねちょっと急に出てきてびっくりしましたが、うわ、向こうのあのさ、お、待って、なんかあったな今。
オニオンじゃない？な、待って、氷ピクミンのオニオンだ。おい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 、みんな行くぞ、氷オニオンがある。氷ピクミンのオニオン待ってました。そして待てよ、その前に一旦ここでおい、エキスを吸わしてください。岩ピクミンを強くして激辛エキスも回収。あれ、オッチンどこ行った？あ、いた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 。オッチンに乗ってこれ岩ピクで壊せってことだよね。おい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 、で剥がすのか、剥がして、でこっちもこっちもこっちも食べられちゃう、食べられちゃう、食べられちゃう。はい、食べられる前に赤いところ弱点を叩いて倒していく。食べないで、危ねえマジで。なんなんだこいつなんでこんなのがいるんだよ、人間の家に。おかしいだろ。はい、この辺も壊しちゃって、で運ぶものは運ぶ。待って、結構時間がないかも。うわ、氷オニオンのところまで行きたいけど、これ動いてないよ。さあ、うわーっと来たこいつ。いやでもありっちゃありだな。こいつさ、通れないっしょ、こういうとこ。はい通ってくる？来るんだったら問題ですけども。来ない、あ、来ないわじゃあ全然大丈夫で、夜間、あー、モスがそこにいることによってさ、暇人部へ使わない方がいいかもってなっちゃったな。で、キッチンペーパーの上に来まして、オッチンでこちら破壊、資材が大量に、これも運びたいけど、あーあー、落ちちゃった。ちょ何やってんの、何やってんの君たち、マジでねえ君たち何やってんの本当に。トマトどうしましょう。あ、凍らせればいいのか。回収回収回収、凍るよね。はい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 、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 で15匹でここ凍らせて、あ、でも凍らせれば運べないな。一旦回収、ダメだ、青ピクだここ。待って、モス、くっそ、待て、わかるよ、モスんとこ行かないとダメなんだけど、いけ、よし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 、結局大丈夫だと思う、なんだかんだ。よしよし、いけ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 、なんとかなんとかしろ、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 オッケー。で、ショイグモも運んで、1,2、これも運ばせます。はい、1,1、モスはね、ピクミンを倒すことはしないんですよ。奪うだけだから、奪い返せばいいだけ。よし、行くぞ、モス、どこにいる？え？いなくね？おい、モス、どこだ？どこ？ん？こっちか。いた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 。やっぱり奪ってんな。奪ってるだけならこっちにもやりようがあるぞ。いけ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 。凍らせろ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 、ナイス。で、オッチンの噛みつき、噛みつき噛みつき噛みつき、鬼噛みつきをさっき習得したからな。で、オッケー、取り返した。こういうことよ。あ、待って、あとちょっと。おい、待ってよ、待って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 、お前、うらなんてことすんだ、本当に、いつもいつも。で、そういうのも運んでもらいましょう。1,2,3,4 で、こんなもんか、とりあえず一匹も犠牲は出てないな。よーしよしよし、あ、若干生えてるやつらがいますが、ここに生えてるってことは2匹犠牲が出た。まあいいや深いことは考えずに行きましょう。で、スポンジも回収して、あーたちゃちゃちゃ、うーんそれくらいちょっと押し込んでくんねえか。はい、オッケー。うわ、モスが拠点の近くにいるのやだな。そこにいられるとちょっと、こっから探索するとき、あの、帰り道大丈夫か心配する必要があるんですけど。で、また中に入って、ちょっと青ピクミンが必要だな。そうだよね、それ以外じゃ運べないもんな、トマト。まあしゃあない。じゃあ青ピク次回持ってくるとして、とりあえず無視して、あ、入り口あるね。待てよ、そこ炎、え、赤ピク必須。ちょっと待ってくれ、ちょっと待って、本当に待って、本当に待って、本当に、危ねえマジで。よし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 。で、オッチンも体力回復、君たちも、はい、花にする。これどうしよう、資材1個ぐらいいっか。で、ちょっと待てよ、まだ花じゃない子たちいるから、君たち咲かせてもらって、その洞窟入りますよ。いや、その前にスイッチを押して、向こうまで、お、これ何、ああー、なるほど、出口なんだ。じゃあここをクリアしないといけないんだ。結局入れる、入れなくね。あちゃったあちゃった、入る火事場の冷凍庫、燃え盛る入り口はフレアガードがなければ近寄れないほどの暑さだった。ところが洞窟の奥へと進んだ先に、冷凍庫のような寒さが待ち受けているとは。赤ピクミンとモスだけで乗り切らねば。
赤ピクか。うわ、焼きチャッピー。ちょっと待ってね。一回みんな回収して、これ、じゃだばじゃだ、何やってんの。ここで、解散さしときゃいいよね。だからみんな解散。で、オッチンと主人公だけで行けば、プレアガードだから OK ですね。じゃあ、進んでいきましょう。赤ピク100匹でいいでしょう。行ってきます。ちょっと待っててね。君たちはそこでいい子で待っててくださいね。解散した子たち。で、火事場の冷凍庫、ここ何階まであるんだろう。しかもオニオン系はなし。氷ピクミンのオニオンが欲しいんだけども。ここを出ないとたどり着けないみたいです。お、出口はすぐそこ。焼きチャッピ、なんだこれ。うわぁ、燃やすってことか。あー、どうにもなんないっすね。火吹けないんで。これ一回さ、わかるよ。もったいないけど、激辛使っていい？いっぱいあるんで。装備ってか、カバンから、激辛、あー、オッケー。で、激辛が効いてるうちに、こういう奴らも倒してしまいましょう。おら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 。で、ここもおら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 。いけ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 。激辛つえー。激辛めちゃくちゃつえー。待てよ。これ、落ち着け。激辛強いぞ。オッケー。いけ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 。花咲かせるために使ったんだけど、攻撃としても優秀すぎる。はい、焼きチャッピーも激辛で戦え、つえー。マジで強えじゃん。超強いよ。お、なんだ。あれ、火の中に何か見つけたみたいですよ。はい。ふむ、この種火を持ち出せば何か物を燃やせるかもしれない。なんだその仕組みは。新しいシステム出てきたぞ。他の焚き火台を見つけたら火をつけて種火を増やしてみるのもいいだろう。それにしても直に持っていて熱くないのか。確かに。これ待てよ、種火、あーな、ついてきてくれんのか。これを投げるのね、こういうとこに。ほい、投げて、オッケー、ナイス。で、まだ君使えるね。はい、ここも、オッケー、回収。種火の君、まだこっちだよ。これさ、制限時間なくなったらどうなるんだろう。ちょっとそれがわかんない。まだある。ちょっと待って、一回種火を、これ、ここに投げて、あ、なるほど、火が消えちゃうだけか。わかりました。火が消える前にいろいろやる必要があるんですね。種火システムちょっと面白いね。で、ほら、こっち。ラストのここも燃やすと。うわー、赤ピクミンは赤ピクミンだけど、ちょっと使い方が変わるんだね。じゃあちょっとそれ戻しといて。で、あー、もういらない。もういらない時はどうすればいい？まあ、勝手に収まるのを待っちゃいいか。で、はい、資材とか全部運びますよ。こういうのマジでもったいないね。さっき使っちゃった。あー、まあ。だとしたらいいでしょう。で、種火の子も、まあ、いっか。で、そこは赤ピクオンリーで行かないといけなくて。ほい。ドーナツを焼きドーナツにする必要もないから別に種火は投げないと。で、あとは、まだお宝っていうか、あ、原生生物も、なんだかんだ運びきれてないですね。はい、焼きチャッピー、運んでもらって、よーし、頑張れ。あれ？ちょっと、なんで無視した？あ、無視してないか。一匹だけちゃんと運んでくれておりました。で、これはオッチンの、あ、違う。オッチン。オッチンの突撃で落とさないといけない。ワッフル、オラ、欲張りモーニングシリーズ？これもじゃあ欲張りモーニングシリーズでしょう。よく駅で売ってるよね、こういうワッフル。っていうか、駅かローソンでしか見たことない気がするけどな。それぐらいでしかないよね、あの形のワッフルって。駅にあるイメージだな。皆さんはどうですか？そしたら、これで終わりか、ここにあるのは。本当か。あー、まだある。せんべいはこれまでも回収したことはあるんですけども。あ、やっぱそうだ、欲張りモーニングシリーズだ。あと1種類あるな。欲張りモーニングシリーズ。欲張りモーニングシリーズっていう語感が良すぎて何回も言っちゃう。で、ラスト5匹。なんとか持ってきてください、おせんべい。そのせんべいで多分お宝は全部だと思います。全部だったらもう出口に向かっちゃいましょう。ほい。どうですか？せんべい。せんべいは回収したことあるから別に新しいやつではありませんね。オッケー、お宝コンプリート。じゃあ次のフロアに進んでいきましょう。で、何パーセントになってるかによるよね。4回か。火事場の冷蔵庫。全部で4回あるみたいです。お宝少なくね？ 12 分の 5？ もう5手に入ったの？え？少な、うわ、そして、ここ寒いよ。待て。寒いよ。
どうする？あ、これ、あ、これってさ、赤ピクでもいいの？ダメだよね、そうだよね、火種を使うのか。待て、どこにある火種？まずそ、岩オニオンだ。ちょっと待てよ、岩オニオンもやりたいけれど、まずは火種をどうにかしたい。これさ、オッチン単体でさ、そいついける？ほら、頑張れオッチン。あ、やっぱ噛みつきめっちゃ強くなってる。オッチンいけ、オッチンいけ、頑張れオッチン。オッチンがヘイトを集めてる間に、なんとか資材を運び込め。あーっと、マジか。え、なんでそんななっちゃうの今の。頑張れ頑張れ頑張れ。オッケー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 。あ、倒した、ナイス。で、これもじゃあ、待って、運ばない方がいいな、まだ。ちょっと道中の、その、ドライアイスが怖いから、運ぶの後にしましょう。あ、違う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 。君たちはちゃんと運んでね。全部足りる今ので。あ、ちょっと回収しちゃった、もう。一匹だけ変に回収しちゃった。じゃあ、君で最後の、ん？なになに？行って行って行って。笛の音聞こえちゃったか。よーし、オッケー。で、まず火種よ。そこにあるな。うわ、氷チャッピーもいますけど、一旦氷チャッピーは無視して、ここやるね。で、やめてやめて、マジでやめて。マジでやめて。よしよし。あ、食べられた。うっそ、今。待て、回収回収回収。うわー、2匹ぐらい食べられた、1匹食べられたな、今。まあ、しゃあね。MK さんは火種が欲しいんだ。まず、火種をどうにかしないと、あれなんですよ。あ、氷ピクミンもいるな。あの、赤ピクミンをね、素でなんとかならないんですよ。あー、これ、壊しちゃうのか。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待てよ。火種を、はい、また持ってきて、ここで、はい、ドライアイスをなんとかする。これやんないとさ、オッチンについてる間しかピクミン動けないから。こっち、あ、こっちの方が近道。待って。うわー、なんかいる、なんか、だよね。ちょっと待ってくれ。ちょっと待って。マジでちょっと待って。マジでちょっと待ってって。びっくりした、今の。ちょっと待って。壊しちゃえ、壊しちゃえ、壊しちゃえ。もうそれ壊しちゃえ。よーし、オッケーナイス。うわー、やって、急に出てくんのやめてよね。はい、オッケー。ラスト。ラスト火種で壊しちゃえ。素晴らしい。で、霊気が取り除かれてからがこっちの戦いよ。待て。まず、岩ピクと氷ピクミンを多少なりとも増やすか。ほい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 。うわ、一匹やられちゃったのでけえな。できれば100匹ジャストで冒険したかった。まあ、光ピクミンとか使えばいいっちゃいいんですけど、光ピクミンはまだ取っておきましょう。もしかしたらボス戦の時マジでやべえって なって、ピクミンが足らなくなったら、光ピクミンは使いましょうか。そう、ボスとか倒してもさ、ピクミン2とかであるあるだったんだけど、せっかく奥まで行ってボス倒したのに、ボスから出てきたお宝がピクミン少なすぎて運べないってことがあるんですよ。だから光ピクミンは、それの救済措置として取っておきたい。で、多分火種使えばさ、こいつらすぐだよな。ちょっとやるわ。いや、赤ピクミン火種持てるようになったっていう、一個あれだね。ありがたい変更点、嬉しいね。で、ここ、お、はい、落ち、あー、嘘、もう何をやっているの。オッケー、いけ、ナイスナイスナイス。で、もう一回、これ火種があれば、あの、デカチャッピーなんとかなると思う。火種で、デカチャッピーの氷を溶かす。こうしちゃえばただのチャッピーも同然よ。後ろ側から追突まあ別に意味は合ってるか。で、あのさ、氷風船どっくりもさ、火種でどうにかすればいいと思わない？行くよ。行け！どうなる？あー、全然ダメだ。まあ暗くてはいるけどって感じだな。いけ、オラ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 、落とせ、岩ピクがあれば落とせる。あ、っていうか普通に赤ピクミンもくっつくはくっつくな。で、あ、やばい、凍らないで。はい、凍らないで君たち来てもらう。で、岩ピクのオニオンがまだあるから、そのオニオンも使おう。ここでと、あー、今突撃溜めてたんだけど、なんかうまくいってませんでした。ということで、ここも岩ピクに変えて、運ぶもの運ぶよー。おっと、スターフルーツだ。いいですね。ちょっといろんなものを運びたいところでもありますけど、一旦今回はこれぐらいで終わっておきましょうか。じゃあ次回ちょっとお宝も運びつつ、このフロア攻略するところからやっていければと思いますので、ぜひチャンネル登録と高評価をして次の動画をお待ちください。ということで今回の実況はここまでです。チャンネル登録がまだの方、ぜひぜひお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。